フュージョン対 U19、4対1でフュージョンリードです。ドローミークさんと U19-1-0。ドロー U19、8番取りました。タウンボール、カズさんグラボ取って、早稲田の氷の子からミークさんから手前、伊豆名さんからタウンボール、朝子さんグラボ取ってゴール裏、中にパス出て海さんショット、あれU19 ゴーリーから奥13からダウンボール、シュンさんグラボ取って海さんからミークさんから朝子さんからシュンさんからパス通らなくて U19 グラボ取りました。奥ダウンボール、アスカさんグラボ取って手前ライさんからシュンさんからミークさん、ダウンボール、アスカさんグラボ取りました。アスカさんから後ろカズさんから奥リナさんから伊豆名さん、伊豆名さんから逆サイドマッチさんショット、氷キープしました。奥ライさんからマッチさんから中朝子さんショット、氷セーブしました。ダウンボール、 9923グラボ取って手前4番、4から3番、3から13、リストで越えて奥8番、これセンター8から2番右下、これゴールだ、裏から左、からゴールだから中、ダウンボール 1-0 グラボ取って0から1-3、ゴールセンター1-3から2番左下から中8番、ゴールだ中1、左上から8番ショット入りました。 U19 2点目。